き火がしたいのにうまく火がつかない。今回は焚き火の焚き付け方をご紹介します。まずは小枝や松ぼっくり、細い薪などを焚き火台に準備し、ライターや着火剤で火をつけます。火が燃え移るまでは息を吹きかけないようにしましょう。火が大きくなってきたら少し太めの薪を追加します。うまく燃えない時は火吹き棒を使って下から優しく息を吹きかけてください。火が安定してきたらあとは焚き火を楽しみましょう。ただし火がついている最中に焚き火から目を離すのは NG です。次回は正しい片付けの仕方をご紹介します。